真っ先に言葉をかけられたのは、その前に断っちゃったんですよ、私が。あの笑うセールスマンの実写版を撮りたいんで、そのモグロをやってくれないかと。それはテレビ局の人に言われて、それは私は冗談だと思い、また冗談でなくてもとてもできるような役じゃないからってお断りしたんですけど、そしたら先生が会いたいというんで会って、その時に開口一番、モグロはあんたしかいないんだって言われたのが初めての言葉です。何年ぐらい前のお話なんですか、それは。いつぐらいのお話なんですか。今から20数年前ですね、23年くらいかな、になります、はい。そこから藤子先生とのお付き合いが始まった。まあそれで、あんたしかいないって言われて、気持ちが傾いて。でも気になったのは、マノスのマスターはじゃあ誰がやるんですか。まあ、私が嫌な人だったら困るなと思ったら聞いてみたら、藤村俊二さん、おひょい様だと聞いて、いっぺんにやる気になって、まあ、やったわけですね。大変でした、とにかく。あの、モンゴロの動き、それから喋り、とても私にはできないと思ってましたんで、なんとかと思いつつ、あんなに苦労した者は今までいなかったみたいですね。それでなんとか、やり抜いて一作目の放送、いい視聴率だったんですよ。まあ、その時の一本目のゲストが橋爪功さん、大喜びで出てくれたっていうのは今印象的で、それもいい方につながったんじゃないかなと思っております。はい。放送が終わって先生から何かこう反応、環境といいますか、リアクションありましたか。あんまり笑わない人なんですけど、ニヤッと笑ってくれました。それだけで嬉しかったです、お言葉はなかったんですか。よくやったねって言ってくれました。その他なんか先生と遊びに行かれたとか。いや、ないですね。怖い顔を競ってました。ありがとうございます。はい、いいですか。ありますか。こんなものでよろしいでしょうか。はい、はい、ありがとうございます。はい、では失礼します。